はい、工房に入ってきました、松本ピアノ、松本製アトラス製のね、あのピアノなんですけど、あの知る人ぞ知るという感じのね、名器なんですね。はい、外装の方もちょっと曇りとかありますけども、ピカピカに磨いていきたいと思いますね。これからあの子供さんが弾かはるということなので、中身のタッチの方もきっちりしていきたいと思います。はい、ちょっとねこういう猫足になってるおしゃれなピアノですね。はペダルの方はきっちりとピカピカにしていきたいなと思っております。はい、中の方をねちょっと見ていこうかなと思いますね。はい、外装の方を撮ってみましたね。はい、ほこりはすごいですね。あと弦の錆とかもありますので、錆取りをしていきたいなと思いますね。鍵盤の下もやはりほこりはたくさん溜まっておりますね。ピンも錆びておりますね。あとこれキャプスタンボタンって言うんですけど、この頭もちょっとこびりついフェルトがね、あのクロスがこびりついてますので滑りが悪い状態ですね。この辺もきっちりしていきたいなっていうところですね。あ、鍵盤の動きもいいとこと悪いとことねありますね。浮いたままになってるとこと、バランスホールの調整も必要になります。あ、アクション関係もホコリがいっぱいなのできれいにしていかないといけませんね。ハンマーもこれ成形していかないといけませんね。弦溝かなり深いですね。はい、あとそうですね、あ、ピンもだいぶ錆が出ておりますね。はい、ちょっと電話やはい、そういう状況ですけども、いろいろ触っていけばこのピアノはねすごく良くなると思いますので、やりがいがあるなというふうに思いますね。はい。